ご視聴ありがとうございます。シンガーソングライターの拓優です。購入してから2週間ほど経ちましたでしょうか。こちらの Apple MacBook Pro 16インチ、 Apple から出ている Mac の中では最新のモデルですね。いろんな、YouTube やってる方が、取り上げてます。結構ね、買ってる人も多いみたいです。今回は、購入してからこちらの MacBook Pro 16インチにインストールしたアプリケーションっていうのをご紹介していきたいと思います。この MacBook Pro 16インチセットアップに関する動画1本アップしたんですけれども、そこでもお話しした通り、今回僕は、全くクリーンな状態から一個一個必要なソフトを改めてインストールし直すという形で、この MacBook Pro を、育ててるっていう状況です。この、MacBook Pro の中身、アプリケーション全部ご紹介したいと思いますので、音楽家、そして、毎日 YouTube に動画をアップしている動画クリエイターのツールっていうのはこんな感じですよっていうのをぜひ参考にしていただければ嬉しいなと思います。それでは行ってみましょう。ここからは MacBook Pro にプリインストールされている QuickTime Player というアプリの画面収録機能を使ってやっていこうと思います。音声に関しては MacBook Pro の内蔵のマイクを使用しております。ですので、その画面収録音声のクオリティっていうのも参考になれば嬉しいです。このクイックタイムプレイヤーの画面収録機能っていうのは日々進化しておりまして、ここ数年のアップデートっていうのは目覚ましいものがあります。どんどん使いやすくなってきています。僕みたいな YouTube に動画アップしていろんな情報を発信していくという人にとっては、このクイックタイムプレイヤーの進化っていうのはものすごくありがたいです。ファインダーでアプリケーションの中身を見ていきましょう。まずこの、Mac を購入して一番最初に入れたのが Adobe の、ソフトウェアです。今は Adobe のソフトっていうのは月額課金制っていう形になってまして、まず Adobe Creative Cloud っていう、集中管理のアプリケーションを入れてから、そこから、最新のアプリケーションをインストールしていくという感じです。まず最初にインストールしたのがこちらの Adobe Premiere Pro 2020、これは僕が動画編集で使用しているアプリケーションです。そしてそれに関連してメディアエンコーダーというものと After Effects というものもインストールしました。After Effects に関しては僕全く使ったことないんですけれども、これも映像編集に関わるソフトです。で、サムネイルを編集するときに使用している、Photoshop と、イラストレーターもインストールしてみました。イラストレーターはほとんど使うことないんですけれども、Adobe Creative Cloud からインストールできるソフトウェアの中で、特に使用頻度が高いと思われるものをいくつかインストールしてみました。次にインストールしたのが、こちら、OBS という、生配信用のソフトです。オープンブロードキャスターシステムの略でしたかね。フリーのソフトなんですけれども、生配信やってる人はほとんどこのソフトを使ってるんじゃないかっていうぐらい、すごくシェアの高い、ものすごく便利なアプリケーションです。ただ Mac よりもやはり Windows の方が親和性は高いのかなと感じる時が、たまにあります。で、僕今 Mac で生配信毎週やってるんですけれども、そのセットアップっていうのものすごく大変でした。今も、この OBS っていうソフトをアップデートすると、ちょっとこう今までうまくいってたことがうまくいかなくなったりとかで、それを直すのにすごく時間がかかったりとか、結構ね苦戦してます。なのでやはり生配信、ライブストリーミングってことを考えると Windows マシンの方がいろいろやりやすいのかなっていうふうに思います。そして僕は、キャプチャーボードといって、外部の映像を、コンピューターに取り込んで、この OBSっていうソフトで配信できるようにするために必要なものがあるんですけれども、そのキャプチャーボードにエルガトの HD60S というものを使っていまして、このエルガトのキャプチャーボードを Mac で使えるようにするために OBS リンクというアプリケーションが必要になります。この OBS リンクをインストールして起動させることで、OBS との連携が取れるっていう感じになってます。この OBS リンクを介さないと、Mac ではうまく動作しないっていうところもなかなか難しいところで、例えば、OBS のアップデートが先行して行われて、それによって OBS リンクとこううまく連動しなくなっちゃうなんてことがあったりします。次に紹介するのも生配信に使うソフトです。これはアプリケーション
には入ってないんですね。ランチパッドから見ていきましょう。こちらのレディオキャストという、アプリケーション、まあ、バックグラウンドで動くソフトウェアっていう感じですね。これを立ち上げて、設定することで、Mac の内部のルーティングっていうのを自由自在に変更することができます。このレディオキャストを OBS と組み合わせることで、僕がたまにやっている DTM 配信、作曲の工程をそのまんま、音声を生配信に乗せてお届けするみたいな、そういった、より複雑な、ことができるようになります。次に紹介するのが Google Chrome、これは、皆さんもご存知だと思いますけれども、ウェブブラウジングアプリで、僕はこの Google Chrome をいつも使っています。次に HW モニターという、アプリケーションを入れてみました。これは、コンピューターの内部の、まあ、いろんな部分の温度を測る、そして表示するというアプリケーションで、コンピューターに高い負荷をかけた時にどれぐらいの熱が出ているのかっていうのを見るために、入れたフリーのソフトなんですけれども、ちょっとねこのソフトが、MacOS の最新版カタリナと相性が良くないのか、何かがねちょっとぶつかってるような感じがしてて、うん、今は、ほとんど起動させておりません。こういうフリーのソフトっていうのはやっぱりこう突然アップデートしなくなっちゃったりとかっていうことがあるので、できれば僕は入れたくありません。特に Mac の場合は、Apple が、仕掛ける、OS のアップデートっていうのが、かなり過激、急にいろんな仕様を変えたりするので、それに追いつくように対応してくれる、ソフトウェアメーカーと、そういうとここうサボっちゃうっていうか諦めちゃうメーカーとあって、なのでフリーソフトっていうのは結構 Mac の場合は使いにくいなっていう風に感じてます。でここからは音楽制作に関するアプリケーションを紹介していきます。まずは DAW ソフト、これがないと作曲できませんっていうソフト、Logic Pro 10、入れてます。この Logic Pro は Apple が、作っている DAW ソフトウェアで、MacOS のアップデートとこの Logic Pro 10のアップデートっていうのは必ず同時に行われる。アプリケーションが動作する状態っていうのを絶対保てるっていうのがいいところです。そして、その下、メインステージ3。これは、演奏用のアプリケーションですね。日頃使うことはないんですけれども、たまに仕事で使ったりします。これも Apple が作ってるアプリケーションなので、OS のアップデートに対しての対応がものすごく早いっていうのがいいところです。で、その上、ちょっと前後しますが、見えてますね。LINE、Mac 版の LINE っていうのもインストールしてます。ここからは、音楽制作に使用する、DAW ソフトの機能を拡張する、アプリケーションだったり、音源のアプリケーションだったり、そういったものをご紹介します。最近の、大きなメーカーのアプリケーションっていうのはこのネイティブアクセスとか、あとはウェイブスセントラルとか、ライセンスとかオーソライズしているアプリケーションを管理する集中管理のソフトウェア、アプリケーションっていうのが別にあって、それを使っていろんな、そのメーカーの製品をインストールしていく、で認証していくっていう形がどんどん増えてます。でまず入れたのがネイティブインストゥルメンツ社のアプリケーションを管理するネイティブアクセスという、集中管理のアプリケーション、さらには、Waves Central という、まあ、プラグイン、エフェクトプラグインの老舗、みんなが使ってる、Waves っていう会社のアプリケーションをコントロールするための、管理するための Waves コントロール、さらにはアイゾトーププロダクトポータル。このアイゾトープというメーカーは、オゾンシリーズ、ニュートロンシリーズなどを作っている、すごく有名なメーカーで、僕もそのオゾン、ニュートロン、めちゃくちゃよく使ってます。で、このオゾン、ニュートロンが、つい先日、もう数日前に、MacOS カタリナ、最新のバージョンの OS に、対応するアップデートをリリースしたので、そのタイミングでアイゾトーププロダクトポータルを入れて、オゾン9と、ニュートロン、この2つのアプリケーションをインストールしました。ネイティブアクセスちょっと見てみましょう。僕はコンプリート12の、一番いいやつ、あの全部入りのやつを持ってるので、これだけのソフトウェアがインストールできますよっていうのが、ネイティブアクセスには表示されます。ここから自分に必要なソフトウェアっていうのを選んでインストールしていくと。ただまだ、OS カタリナに対応していないソフトっていうのもちょっとあるみたいで、今は様子見っていう感じでこのインストールドプロダクト、見ていただければわかりますが、コンタクト、
とコンタクトファクトリーライブラリとコンプリートコントロールとコントローラーエディター、この4つのソフトウェアしかまだインストールしていません。ここからちょっとずつ様子を見ながら追加でインストールしていこうかなと。で、このソフトウェア音源に関しては、ソフトウェア音源のサンプルデータっていうのをどこに保存するかっていう問題もあって、で、今回僕が購入した MacBook Pro 16インチっていうのは、内蔵 SSD 2TB のものなんですけれども、多分僕が持っているソフトウェア音源のサンプルを全部内蔵の SSD に入れてしまうと、やや、残りの容量が心もとない感じになってしまうかな。おそらく 1TB から 1.5TB ぐらい全部であるんじゃないかなと思うので、よく使うものだけを内蔵の SSD にインストールして、使用頻度の低いものに関しては外部の、今ね、いろんなところに持ち歩いて使っている外付けの SSD に保存して使っていこうかなというふうに今のところ考えています。なので、さっきご紹介したこのコンタクトファクトリーライブラリ、基本の音源ですね、これだけでも 23.26GB あるんですけれども、これは内蔵の SSD の方にインストールしています。で、インストールの場所っていうのも一つずつこのネイティブアクセスを使うと簡単に選択することができます。続いて Waves Central もちょっと見てみましょう。はい、インストールプロダクツというページが表示されております。僕は Waves のホライゾンバンドルというものを使用しております。これ購入したのが先日のブラックフライデーの期間に購入したもので、Waves に関してはバージョン11という最新バージョンのみ MacOS カタリナに対応っていう形になっていて、僕はそれまで、バージョン9のものをずっと使っていたんですけれども、 Waves のこのプラグインっていうのはバージョンを上げるためにこう年間でいくらっていうそのアップデートプランっていうのに入らなきゃいけないんですね。それまでは Waves のゴールドバンドルっていうのをバージョン9で使っていたんですが、アップデートのプランに入ってアップデートをしてバージョン11に上げるよりもブラックフライデーのセールでものすごく安くなっている上位のバンドルにアップグレードして、バージョン11に、アップグレードしてしまおうということで、これがね2万円ちょいぐらいで買えました。続いてアイゾトーププロダクトポータル、僕アイゾトープの製品っていうのは去年からちょこちょこ買い足してて、主要の、ソフトウェアっていうのは全部持ってます。オゾン、ニュートロン、ネクター、そして RX7、 これはスタンダードで、持ってます。他にもちょこちょことソフトウェアがあるんですけれども、現時点で、この動画をアップしている時点で、MacOS カタリナに対応しているものっていうのが、限られておりまして、それが、僕がすでにこうインストール済みにしている Ozone 9と、リレイという、まあ、これと連動して動くようなソフトウェアと、トーナルバランスコントロール2というこれも連動して動くようなソフトウェアですね。さらに、ビジュアルミキサーとニュートロン3ということで、よく使うネクターと RX7 っていうのがまだ、MacOS カタリナに対応してないということで、早期の対応が待たれますという感じです。今頑張って対応してますよっていうことを日本版の、アイゾトープの Twitter アカウントが、つぶやいておりましたので、頑張ってくれっていう感じでね、エールを送りたいと思います。で、この動画をアップするタイミングで、入れたのがIK マルチメディアというメーカーの製品です。このメーカーもオーソライゼーションマネージャーっていう集中管理のアプリがあるんですけれども、さっきご紹介したネイティブアクセスとか Waves Central とかっていうソフトウェアと比べると機能はかなり限られてます。オーソライゼーションのコードを、このソフトに入力してちょこちょこちょこっとこう操作していくと、簡単に、オーソライゼーションができますよというそれだけのソフトです。で、 IK マルチメディアの製品もまだ対応していないソフトウェアっていうのが結構あって、現時点で使えるソフトウェアとして入れてるのがアンプリチューブ4っていうものと、カスタムショップという、これは、アンプリチューブや、T-Lux というソフトの、追加機能を購入したりとか追加のエフェクトを購入したりとか、そういうことをするためのアプリケーションなんですけれども、このカスタムショップと、あとは今ちょっと名前を出しました T-Lux 5、これはエフェクト系ですね。
この3つを、インストールしています。あと紹介してないアプリケーションだと、あ、 Spotify のアプリケーションとか入ってますね。あとは、もう、Mac 買った時にプリインストールされてるアプリケーションだけだと思います。なるべく余計なものは入れない、余計な問題を起こさない、クリーンに使いたいっていう風に思っています。で、最後にですね、この Mac のデスクトップどういう風に使っていくかっていうところ、僕はこんな感じで使ってますっていうのをお話したいと思うんですけれども、このデスクトップにガンガンフォルダとかファイルとかを並べちゃうっていうスタイルと、デスクトップはなるべく綺麗に使いたいっていう人と、まあ2つのスタイルに分かれるかなっていうふうに思うんですが、僕は後者です。なるべくデスクトップ上は綺麗にしておきたいっていう感じですね。それが効率的なのかっていうのは、ちょっと、考え方の分かれるところだと思うんですけれども、綺麗な状態を保って、進行中のプロジェクトとかだけ、デスクトップ上にエイリアス、まあ、ショートカットとして並べるっていうような使い方をよくしています。で、一時的に使用する画像のファイルとか、そういったものはデスクトップにどんどんダウンロードしちゃって、そこから使っていらなくなったら捨てるみたいな、そういう感じで使ってます。いかがでしたでしょうか。駆け足でご紹介していきましたが、やはりこうやって紹介してみて改めて思うのが、まだまだ音楽制作用のマシンとしてこの MacOS カタリナの、MacBook Pro 16インチっていうのは、全然使えないなっていうところですね。僕がメインマシンの iMac Pro で使用している音楽系のアプリケーションで、MacOS カタリナに対応してないものっていうのもまだまだたくさんあるので、まあ一刻も早い対応を、メーカーの皆さんお願いしますっていう感じですね。Apple ももうちょっと気使ってアップデートしてくれよっていう感じですけれども、まあこの MacBook Pro 16インチの主な購入の目的っていうのは、出先での映像編集のマシンとして使いたいっていうものだったので、まあこんな感じで様子見ながら、どんどんこうアプリケーション追加でインストールしていって、完全に、今 iMac Pro にインストールしているアプリケーション全てをこっちに移せるようになったら、ちょっとメインマシンの交換入れ替えみたいなのも検討したいなというふうに思っています。それまでに、この MacBook Pro 16インチで、iMac Pro でやっている作業っていうのがどれぐらいこなせるのか、どれぐらいのスピードでこなせるのかっていうところも、検証していきたいなと思っております。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメント、チャンネル登録、高評価、シェア、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。また明日。